日本全国の地方議会でゴミの問題と生活保護の問題は言っちゃいけない、言えないの、職員も。なぜなら相当な圧力がかかるわけですよ。松駅西口駅長の皆様、そして沿道の皆様、もうね、こんなに多くお集まりいただきました。改めまして、松戸市議会議員候補参政党公認の大橋宏でございます。どうぞ皆さんよろしくお願いを申し上げます。もうこんなにもね、お集まりいただいて、お目当てはね、神谷副代表ということで十分に分かっておりますけども、今松戸市議会議員選挙ももう5日、もうあと1日とちょっとで終わるんですよ。だからちょっとだけ大橋宏のね、耳を傾けていただきたいと思います。どうぞ皆さんよろしくお願いを申し上げます。さて皆さん、私は告示前からね、松戸は東西12キロ南北10キロの、ね、松戸市をこまなく歩いてまいりました、ね、参政党に対して、ね、少し、ね、支援応援をいただきましたけど、ほとんどが、ね、厳しい意見ばっかり、ね、そして不満たらたらということは、もう今の自公政権、国も松戸市政も、ね、不満がたくさんあるということですよ。だから我々参政党がこれから全国に立ち上がるんです。そして今回も多くいろんな地域で意見をいただきました、ね、特に私がもう告示前から、ね、毎日言っていることと、ね、マスクの問題、ね、よく聞かれます、ね、今日も言われました、ね、でも勘違いしてる人も多いんで改めて言わせていただくと、我々は、ね、を打つなだとかマスクを外せなどは言っていません、ね、国では、ね、もう毎日のようにでしょ。もそうですよ、ね、子供たち、私は今日も、ね、地元の小学校2校行ってきました。まだ体育の時間に、ね、子供たちにさしてる。でその後も授業も受けさせて、だからどうなってると思います？毎日のように保健室に行く子がどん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 増えちゃってるっていうんですよ、ね、おかしいでしょ、ね、だから私は、ね、大人の皆さんに今厚労省でやんわりと、ね、表ではマスク外しましょうよって言ってるけど、私は声を上げて今言ってるんです。でも今日も言われましたよ、大橋さんマスクを、ね、外せとかってそんなこと言うと票減らすよって。でもこれ誰かが言い続けないと変わらないでしょ、ね、これ私はねずっと言っていきますよ。参政党の大橋宏がずっとこれを言っていきますよ、選挙後も。じゃないと変わらない。来春になっては必ず西口であの参政党の大橋が言っていた通りになったなってなるよと、そういうふうに私は信じてますから、ぜひ皆さん大橋宏に期待してくださいよ。もう誰かが言わないとダメ、ね、これ大橋宏に任せてください。そして今日一番多くこの西口来るといつも言われること、視聴者の建て替え問題、今回の選挙戦もそうでしょ、視聴者の建て替え問題で言ってるね、やからが多い、ね、自公も含めて野党も現地建て替えだの移転建て替えだの、ね、そんなこと言う前に、ね、今松戸市で資料があるんですよ。移転建て替えの場合はこう、ね、現地建て替えの場合は何年かかって予算がこうですよって、それを公表しろって言ってるのに、やっぱり秘密主義なんですよ、ね、だからそれを私は必ず次当選した暁には市民の皆さんに公表します。もうね、秘密秘密秘密、ね、全国そうだと思いますよ、ね、でもそれをまず皆さんにお示しをしないとその先進まないでしょ、ね、選挙の時ばっかり綺麗事言って、ね、その後は知らん顔。だから何十年経っても同じ
全然変わらないんですよ、松戸市も国も。今回もそう、みんな、ね、候補者何十人もここに来てるでしょ、ね、やれ福祉の充実なの、教育に全力投球をしますとか、ね、挙句の果ては教育給食費を無償にするなんていう党も出てきてる、ね、1階の市議会議員が給食費なんか無料にできるわけないでしょ。そんな給食費は県が決めることだからおかしいでしょ。でもそんな風に言われて投票しちゃう人がいるんですよ。でもそういうのにはもう我々騙されない。だって何十年もそうじゃないですか、選挙のたんびにみんな綺麗事言う、ね、悪いことは言ってないんですよ。市民にとってみんないいことなんだけど、ね、できることできないこと、そのぐらいはっきり、ね、理解をしてから選挙に出ろって言ってるんですよ私は。ね、今回もそう、ね、何もわからないで、ね、新人が出る人もいますけど、今、ね、日本が危機的な状況、ね、ここは財政から、ね、教育まで全てわかってる人間、大橋博士に任せてくださいよ。ここはそれで一点戦いにちょっと戻るけど、ね、約5年近くも前になるけど、そこに伊勢丹がありました、ね、松戸市民の方分かりますよね。あそこ撤退した時に職員全員移しちゃえばもう今頃立ってるんですよ。3年でもう新しい市役所が立ってる、ね、それはなぜできなかったかというと利権ですよ。利権が絡んでストップになった、ね、資料も見せない、ね、また建築会社と、ね、いろいろあるんでしょう。私は少し知ってて最後までねお示しすることできないんで会社名もちょっとはっきり言いませんけど、利権が絡んでるから今ずっとストップしたまんま。それで、ね、以前建て替え派と現地建て替え派が真っ二つになってる。これは重要案件だから3分の2以上の可決が必要だから、ずっとまとまらないでもう5年経ってる、ね、こんな状態ですよ松戸市は。教育委員会もそう、ね、今の県そうだけど、県の教育委員会と松戸市の教育委員会が全く噛み合ってない。だって教職員は県職なんですよ、ね、で松戸市教育委員会は市の職員で、ね、双方がねもうね教育方針が違うの。だから噛み合うわけない。でこれを統一しなきゃダメだっつってんですよずっと。これも参政党の大橋宏が言い続けますよ。でないと教育委員会がね子どもたち の教育行政が変わらないから、これを言えるのも参政党だけなんですよ皆さん全国で。この地においては大橋宏に任せてくださいよ。しっかりとこれはねまとめてみせますから。じゃないと子どもたちがかわいそう。だって子どもたちはさせてね医務室に行かしてる、ね、皆さん大人のエゴとわがままで、ね、あの子どもの発育を止めちゃダメだから、私はね常日頃言ってる、子どもは大人がマスクを外さないと外しませんから、せめて表だけでも外してくださいよ。本当にこれも子どもたちのためですよ。本当に これはね本当にもう毎日のように私言ってます。もう何回も聞いてる人いますけど、これを変えないと本当に子どもたちがかわいそうなんですよ、ね、だから本当にお願いします。今日も3人の方とね先ほど話しました。全員分かってるんだ。でもね2年前からずっとマスクしちゃってるから癖なんですって、ね、それで電車乗ると白い目で見られるからついマスクしちゃうんですって、こういう状態なんですよ。みんなもう分かってるんですよ。分かっててできない。これ日本人だからね。私も最初そうでした。表で外したけど電車乗るとみんな白い目で見るから、私マスク実は一つ持ってんですよ、ね、本当にねみんな周りの目が辛い時はあーってこうしちゃう時もあるんだけど、でも皆さん表だけではね、表だけでも本当に外してくださいね。お願いいたしますよ。そしてこれだけ言わせてください。これね日本全国の地方自治体で必ず削減できることがあるんです。
これね、あのほら、何でしたっけ？あの生活保護、ね、生活保護の問題は、ね、日本全国で今問題になってるんです。松戸も、ね、生活保護の予算が約300億、ね、でそれを私削減しましょうよって、でどうしたらいいんですかって、私10年前から私のところに今ね名簿で百何十人、その百何十人って支援者じゃないですよ、不正受給者、ね、でこれは日本全国の問題でもこれ言っちゃいけないの、ね、日本全国の地方議会でゴミの問題と、ね、生活保護の問題は言っちゃいけない、言えないの、職員も。なぜなら相当な圧力がかかるわけですよ、いろんな団体から、ね、私いくつか名前知ってるけど言えませんけど、いろんな団体から圧力が来るから、ね、怖いから言えないの。でもこれ誰かが言わないといけないでしょ。だって2割も3割もいる、松戸市で2割3割ってこと、90億ぐらい削減できるんですよ、それを言わないの。でもこれ日本全国で千葉県の松戸市の大橋宏が言ってみせますから、明らかにしますから、で皆さん一緒に、ね、あの検討してくださいよ、協議を重ねてよくしていきましょうよ、お願いいたします、ね、そろそろ、ね、あの札が出まして、神谷副代表の話が聞きたいっていう、だからそろそろ終わりにしますけど、これだけはしてください。我々参政党は今日本全国で地方議会を増やそうとしている。でこの松戸市、ね、千葉県においては松戸市が最初の公認候補の選挙なんですよ。2名出ます。これをまず勝たせてください。ぜひ勝たせてください。必ず皆さんの目に見える形で活動をしますから、よろしくお願いいたしますよ。でもう一つことだけ言わせてください。いいですよね。あのね、この選挙戦、先ほども言ったね、いろいろと綺麗事を並べてる選挙はもう終わり。ね、我々参政党員はね、どこが違うか。今までの規制政党とは違う。私も実はちゃんと党員になって、そして千葉支部で面接を受けて、最終的に神谷副代表の厳しい面接を受けて、そして公認をいただいたんですよ。だから党員の皆さんがこの選挙もやってくれてます。だから当選したら今度は、ね、党員の皆さんと共に一般質問でも、ね、議案の、ね、質疑でも全部党員の皆さんと一緒に作っていく。で党員の皆さんと協議議論を重ねてやっていく。だからと、ね、まだ党員でない皆さんもぜひいろいろな意見聞かせてくださいよ。そのためにまず大橋宏が皆さんに今の松戸市政がどうなっているのか、これを全て出しますから。広報松戸にもホームページにも載ってないこと、これを大橋宏が全部皆さんにお示ししますから、そこで一緒になって議論しましょうよ。ね、今日もいろんな住宅街回ったら、ね、いろいろな罵声聞かされましたけど、いろいろじゃあちょっと表出れば全部公共物ですから、一歩表出れば皆さんが立っているここも道路なんですよ。道路、ね、電柱も横断歩道も信号も全て公共物。皆さんいろんな思いがあるんですよ。これをこうしてもらいたい、この歩道をもうちょっと下げてもらいたいとか、そういう細かいことだけ でいいですから、そういう細かいことだけでも、ね、どんどん相談してくださいよ、ね、スマホを持っている方も今賛成通って、ね、打ってくれればホームページ出てきますから、問い合わせ先も出てきます。私の連絡先も載ってますから、そういう SNS の環境にない方は直接電話ください。時には、ね、対話会話を重ねて議論しましょうよ。何でも言ってくださいよ。そしてより良い方向に持っていきましょうよ。それが我々参政党が目指す、ね、市民が参加する政党なんですよ皆さん。だから私は今回の選挙戦を通じていろんな意見をもらいました。それを実現するため、そして党員の皆さんと一緒に松戸市を良くするため、ね、この選挙戦負けられませんから、残りあと1日と数時間、ぜひ皆さん
大橋博士、参政党公認の大橋博士に力強いご支援を、ね、力強いご支援を、ね、よろしくお願いを申し上げて、最終最後まで大橋博士のために今回動いてください、ね、そして党員でない皆さん、ね、今回大橋博士に一票投じてください、ね、お願いしますよ。そして一票投じたら終わりじゃない、そこから大橋博士をずっと見ててくださいよ。投票した後も、ね、ずっと見ててください。私は必ず必ず皆さんの期待に応える、そういうことをお約束をして私の回答を示させていただきます。ありがとうございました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 。